はい、ありがとう整体の平野です。まあいつも言ってるあの人体のね緩みという話、まあある程度はもちろんね緩んでなければカチカチはダメでね緩んでなければいけないんですけども、緩みすぎという問題が今現代人にすごく、見られる現象、人体のね緩みすぎというのが見られるんですけども、他にもですね、まあよく調べていくと、まあ、今回脳と脊髄っていうふうに書いたんですけども、筋肉反射テストで調べるとですね、脳の脊髄も弛緩しすぎている、緩みすぎているということが判明いたしました。これもですね、やはり非常にまずいことなんですね。もちろんカチカチもダメだと思うんですけども、緩みすぎているために機能がねうまく伝わらない、機能が発揮できない、能力が発揮できない、そういう状態になっています。ぜひね、脳の脊髄の緩み、まあ、私なら一瞬で治せますので、ぜひね、まあ、感覚としてはちょっとわからないかもしれないんですけども、さっき、来られたね、親子さんは、すごく分かっていただいて、まあ、それ直した段階でですね、立ち方が全然変わったという話を、聞きました。だからその脳脊髄の緩みというのは、実は、ね、今5月、4日ですね、初めて発見させていただいた問題と、で、まあ、直し方は私すぐできるんでね、直すことができます。よかったらまたこれもね体験してみてください。ありがとうございます。